一番質問が多いのがやはりその3点なんですけれど、やっとあの90が届いて、直列6気筒のディーゼルのマイルドハイブリッドが届いて、ラインナップが揃ったわけなんですね。そうなると選択肢が増えて、やはり皆様これはどうなんだろうって分からなくてすごい悩んでしまうんですね。それで皆さんどんなもんだろうと思ってご来店いただいているんですけれども、一番はエンジンに関してはディーゼルが嫌いな方もいればディーゼルがいいという方もいて、ガソリンだとパワーがないよねと、もっと大きいエンジンがあればいいのにとか、もう本当に皆さんいろんなことをおっしゃるんですけど、個人的にはやはりお客様の好みで、もう最後はあのお伝えしていって試乗していただいて、そのフィーリングの感じを見て決めるんですけれど、まずエンジンがあって、あとはボディなんですね。そのボディとの組み合わせもあって、今の2リッター4気筒ターボ、あの、まあ、低速では燃費よくして高速ではちょっと力の出るターボという形のこうツインスクロールターボチャージャーというものを使っているので、300馬力あるので基本はパワーも十分なんです。皆さん街乗りで乗って ほとんどのお客様がもうこのガソリンエンジンもうパワーも十分だねっておっしゃるんですね。じゃあディーゼルいらないやとか、ただアドブルーの補充がちょっと嫌だとか、やっぱりディーゼルのイメージが悪い方はガソリンをチョイスされるんですけれど、今回でも私がびっくりしたのは、私今 V6 のディーゼル乗ってるんですけれど、この直列6気筒のディーゼル、レンジローバースポーツにまず初めに積まれてきたんですけれど、びっくりするぐらい静かで滑らかだったんですね。もうこれディーゼルなのっていう仕上がりだったんですよ。これがディフェンダーに乗ったらどうなるんだろうってちょっとワクワクしたわけなんですよね。でやっと届いて乗ってみたら案の定すごい良かったんです。でパワーもありますし、もう高速走るとあのタイヤ履いてるディフェンダーって、皆さんディフェンダーにトラックのイメージやっぱりまだ持ってる方が多くて、こんな乗り心地いいのってほとんどの方がまずびっくりされます。でそこでこのタイヤでもこの乗り心地でこの静粛性ですっていうんで、なんでしょうね、皆さんのそのびっくりする感じはちょっと面白いんですよね、その反応は。それで大体乗っていただくと皆さん気に入っていただけるんですけれど、このカスタマイズがやっぱりあのすごい悩むところで、ここをお客様と楽しみながらですね、いろいろ細かい話とか、いろいろ、ね、趣味は何ですかとかこう聞いて、そういう使い方でこういろんなオプションを決めて、こんな風にカスタマイズしましょうっていう一個一個決めていくんですけれど、まあ、そうしてないブランドが多い中でこういうふうに細かく決めるの久しぶりだなっていうお客様も結構多いんですよ。もう皆さん目を輝かして一個一個これ何これ何これつけたらどうかなって、もう楽しそうなんですよね。で、まあ、当然私も、ね、一緒に腰を決めてて、これはもうかっこよくなるなっていう、こっちの方がかっこいいですよとか、いろいろなアドバイスしながら一つずつ一つずつこう組み上げていって、で来るまで待っていただくっていう、こう本当に楽しく車を選んでお待ちいただいて、さらに最近納車がだいぶ増えてきてるんですけれど、皆さんもう本当にあの笑顔が素晴らしくてですね、もう大感動ですね。でディフェンダー自体あの本当に幅広いジャンル、年齢もそうですし、いろんな車乗られてる方とか、あの本当に複数台所有の方で遊びで買う方とか、もう車クロートの方がもう多くて、その方はもうあのびっくりすることに本当に何もつけない、もうコイルサスペンションの90でもう何にもつけないって、もうあの電動のものも何もいらないですっていう方もいれば、もうこってりつける方もいますし、逆にちゃんとこう自分の仕様に合ったものを作ってこう満足で帰っていくお客様もいらっしゃいますし、本当に千差万別でかなり面白いですね。でただ最終的には皆さん大満足で、もうこの車本当にすごいねという、もう皆さん絶対おっしゃるんですね。もうオフロードがこう突き詰めてしまうと、やはりオンロード性能が死んでしまうと言われていますから、オンロードもオフロードもどっちもいいっていうのが今回すごいディフェンダーの強みで、まあ、オフロードを体験する機会はそんなにないかもしれませんけど、ちょうど砂利道を走るだけでも
全然その違いが分かります。これ何なの、もうトラックみたいなものだと思っていたのに、この乗り心地すごいねと。これはでもびっくりすることに、コイルサスペンションでも乗り心地がすごいいいんです。なのでコイルサスペンション、私が思っていたよりもすごいこうしっとりしてる乗り味だったんです、今回。で、昔のディフェンダーだとこうバネのスプリングの硬さ変えてちょっと調整とかできたんですけど、今はまあそういうこともしないと思いますけど、うまくこうフィーリングをエサスに近づけるような感じでセッティングしてきているような感じがしたんですよね。なのでこう原点に変えるのであれば、もう必要なければもう全然コイルで気持ちよくなります。その代わり車高が高いのでちょっと乗り降り大変なんですけれど、まあ、そこはサイドステップつけるとかいろいろこう手はあるんですけれど、で今回そのサイドステップもこの間電動サイドステップつけた時にすごい薄くなってて、今まではこう出てきてたんですけれど、前から後ろ側にこうスライドしてこう出てくるんですね。その辺の見た目もかなりこだわって作ってきたなっていうのもあって、オプション一つ一つも本当に今回のディフェンダー面白いんですね。ラダーとかつけてもまあ面白いですし、なんかそんなこう組み合わせがもう本当にたくさんあって、一人一人こう違った自分の好きな好みのものをねこう作っていく、こう手助けをしていくという感じで、スタッフはご案内して楽しんでいただいて、車を楽しみに待っていただくというような感じでご案内してますので、ぜひねちょっとディフェンダーいろいろこう乗り比べていただく車もたくさんありますので、乗り比べていただいてこう自分の好みの車をね作っていただければ嬉しいなと思います。昔のランドローバーってこう白い鉄のホイール履いてますよね。で今回ディフェンダー、ガソリンエンジンだけになりますけれど、スノーモデルは初めから履いていますし、洗濯もできます。でこれ懐かしいな、この鉄のホイールって皆さんねおっしゃるんですよ。で可愛いよねと。で車に合わせてみたらやっぱり可愛いんですよね。それで今ってもうアルミホイールを履いてたり、ね、普通じゃないですか。あえてこう標準で鉄のホイールを昔ながらのホワイトペイントで出してくるっていうところがディフェンダーらしいなっていうのは本当にあって、私もずっと長いこといるとやはり白いホイール大好きで選んじゃいますよね。ディフェンダーは本当に面白い車で、皆さんに気に入ってもらえる車だと思うんですね。それでただこう選択肢もたくさん多くて、皆さん好みがもう全然違いますから、それをご来店いただいたお客様と一緒に一つずつ細かく、ね、楽しくこう気に入った車を作ってもらって、もう自分の手元に来た時は本当に楽しんでもらえると嬉しいなと思いますけど、でその手伝いを青山のスタッフがさせていただきますので、もう皆さん青山のショールームにディフェンダーを見に乗りに来ていただきたいです。